じゃあ今手元にあるのはそれは、これがユニット栃木レザーですね。日本産ですね。はい、日本国産です。はい、栃木レザーっていうくらいなので栃木県で作られているレザーなんですけど、まあ、栃木レザー株式会社さんっていらっしゃってて、うん、でそこの会社さんが作られている革です。はい、ご覧、どんなとこが特徴なんでしょうか。こう、この反射伝わりますか。うん、光沢が、はい、はい。最初からすごく綺麗なツヤ感があるんです。でこれを使われていったらこのツヤがもっと綺麗に輝いてきます。そちらが今、それは色はブラックですね。はい、ブラックです。はい、栃木レザーのブラックです。で次がイタリアンレザーのグッテーロ。グッテーロ、これもブラックですね。これが最初、うん、このカメラで触りにくいマットなんですよね。ね、反射はしてるけど落ち着いた黒の感じで、うん、でこの革っていうのがブッテーロは世界中ですごく人気な革なんですけど、その理由っていうのが経年変化がとにかくすごいんですよね。このマットな質感が使われていったらもう最初何だったっけっていうぐらいもうすっごくツヤが出てきてテカテカになってきます。はい、うん、サメ革ですね。シャークスポーです。サメ革、はい。サメ革ってちょっと僕あんまりでも聞かないんですけど、結構どうなんですか、革の素材として。流通量は少ないですね。うん。じゃあ珍しい。希少価値がある。はい。うん、ちょっと今光沢がありますけど、はい、これがもっともっと、ツヤが増してくる。増してきます。で、まだまだある。象革ですね。象革エレファントです。ちょっと、粒感が、うんうん、結構その細かい突起があって、それとか、ね、まあ深いシワとかがあったりして、象革は一つ持たれていると、うん、もう本当ちょっとした、これぐらいの面積だけ見ても、うん、ああ、それ象革だねっていうのが分かるようになってきます。それぐらい独特な、はい、質感を持ってますね。はい、うん、基本的には、流通してるんだねっていう。うん、本当はというか、ワシントン条約で輸入が認められ、うん、この象革の輸入が認められている国っていうか、日本ぐらいなんです。なるほど。で、日本に象革がやってこないと、こういう製品にはできない。できない。なので、すごく珍しいですね。珍しい。象革も最初マットなんですけど、うん、この突起が摩擦で潰れていくと光り輝いてきます。まあ、そこまでは何年か使っていただかないとたどり着けないところなんですけど、うん、この象革の変化っていうのもすごく面白いです。コード版ですね。輝き方がもう、はい、またもう全然光沢がね、はい、本当贅沢な、はい、そうです。もう、これは本当にうっとりですね。なかなかすごいです。ね、もうか、うん、鏡みたいですね。うん、なので、場所によっては本当にこうカメラが映ったりとかいうレベルなんですよね。うん、すごく綺麗です。コード版は、正直、水とかついちゃうと、そこが水ぶくれしやすかったり、まあ、ポンと机に置いただけでもシャッと細かい傷が入ってしまったりとか、扱いにくい革ではあるんですけど、その辺はメンテナンスケアすれば元には戻るっていうので、革好きの方もすごく好まれてますね。こう黒だけ並べても、うん、本当に違うね、はい、黒でもいろいろ選べるよっていう、うん、そうですね。基本はだから、栃木レザー、ブッテーロ、コード版。はい。あとはちょっと希少な、珍しいもので言うと、サメ革とゾウ革。はい、ゾウ革。はい。はい。っていう形ですね。